じゃあ、ついに釣りましたよ。結構早めに大きいの釣れたので良かったなと思います。ということでね、早速見ていただきましょうか。オープン。ちょっとすごい形にはなっちゃってるんですけど、この辺に画像出てると思うんですけど、クーラーボックスがね、あの大きさしかなくて、こんな感じで折れ曲がった状態でしか保存ができなかったんですよ。なので釣りが終わってすぐに発泡スチロール買いに行って、一応入れてはみたんですけど、もうちょっと口がパカッと開いて曲がっちゃってます。もうすぐにさばいて食べていきたいって思うんですけど、ちょっとね疲れたんですよ。この次の動画でね分かるとは思うんですけど、実はまだまだ釣ってるんですよ、お魚さん。なのでそっちのね下処理とかをもうしないといけないし、今食べるってなったらすごい量をちょっと食べないといけなくなっちゃうので、とりあえず今日は内臓を取って下処理だけして、でちょっと明日いただこうかなと思います。はい、ということで2日目です。次の日になりました。ちょっとね1日置いたら口はそのまま開いてるんですけど、まっすぐにある程度なったので、ちょっともう一回測り直そうかなと思います。ちょっと魚用ではないですけど、目盛りが大きいメジャーも手に入れたので、ちょっとお付き合いください。ではね、ちょっとお口、ここが多分1センチなので、ここで顎を合わせて、93センチありそうですね。あら、身長が伸びました。ということで一応93センチということで、そういうことになりました。93センチの続きということにさせていただきます。ではですね、今からこちら、いつもねペットボトルのキャップでやってたんですけど、ちょっとこの大きさ大変なので、これ100均で買ってきました。鱗取り軍手して、これ使ってゴシゴシ取っていきたいと思います。では早速取っていきます。うわ大変だこれ。
ちょっとまな板に収まらないんですけど、とりあえずまず頭を落としていきます。ここが多分私の一番大変なところやと思うんですけど、頑張っていきます。もうね、内臓は取ってるので、ちょっとどこか、こっからこう、この後ろのここまでをまずラインを入れていきたいと思います。こうね、ちょっとね、包丁の切れ味が最悪なのでおお、すごい、こっからですよ、問題は。ここね、頭を落とすときに、ここの骨を断ち切るようにっていう風にね、皆さん教えてくれたんですけど、関節これかな、ここかな、うわこりゃやべえな、こないだのとわけがちげえわ多分ここじゃないかなと思うんですけど、いや、うん、びっくりともしませんよねちょっと待ってくださいね、ちょっと待ってくださいね。とりあえずここやと思うんですよ、私ここいやー、でここに、ここのね、歯をって言ってたよね。でいや、びっくりともせんな、まあ東大よりもやべえわ、こりゃ動かねえべいや無理だな、これ、なんかいける気がしないんだよね。この間でこの辺、お、あ、気のせいだったな。お、今見たこの入り口は入ったんよな。いや、こう叩いたところで無理だから、全体重をかけるしかない。でもちょびっとだけ入った、ほらちょっとだけ入ってるから、ここなんだよな、ここ分かってんだよ。ギコギコしたところで多分無理なんだよな。いや、もうきついな。これでこの動画の次の動画で釣り上げるであろう魚を今さばいた後なんですよ。もうだからね、体力もそんな残ってないし、もう疲れた釣りの疲れが取れてない。ちょっといけてるんだよな、反対から行ったら切れるとかないかな。ちょっとやってみる。物は試しようだよね。反対から攻めてみる。つってもさ、反対の骨もさ、どこを切ればいいかとかちょっといまいち分かってないから、上から見てこの辺、これだもん。お、今なんか嫌な音したよね。嫌な音っていけるんとちゃいます、これ。ちょっともう一回元に戻して、ダメか。
あってなった。よかったできました。じゃあ皆さんのおかげです。本当皆さんがコメントで教えてくださったおかげで無事に頭を落とすことができました。ありがとうございます。ということで一旦ね、私はここが一番大変だなと思っていたので次に進めます。頑張ります。頭今から3枚に下ろしていきたいと思います。あちょっと口が治った、頭落としたら。ちょっとお遊びはさておき、よし今からさばいていきます。とりあえずねガイドを引いていくんですけど、ちょっとごめんねこっち行って。どうやったらいいんだろう、普通どうやってやってたっけ、こうだっけ、いやこうもう無理なんだよね。とりあえずちょっとガイドを引いていくんですけど、このガイドをねちゃんと引けないと後が大変ですもんね。危ねえな、この歯が。ちょっとねごめんなさいね、包丁があまり良くないのでちょっとギシギシやっちゃいますが、骨を感じれないな、やばいな、ちょっと身をたくさん切りすぎた説が出てきた。よし、とりあえず切れたけど、なんかもうすでに肉がいっぱいついてるんだよね。もうね肉がいっぱいついてるわ、あちゃちゃーって感じ。ちょっとあーめっちゃついてるね、もうごめんなさいって感じだ。あーあーあーめっちゃついちゃった、もう疲れたよ。ああえこれ向こう側の肉じゃない、ちょっと待って、分かってない、場所が分かってない、これが見えてるのが正解、ここなんだよね、こっちじゃない、こっちだよね多分。ん？やばいぞやばいぞ、これこれ行っちゃいけない方に行ってる可能…ああこれさどっち、間違ってねえか、間違ってる気がする、こうだもんね、骨がこれだもん、骨がこれなの、これがこれが骨、これ骨でしょ、さばき方よこれ。こうなんだよねきっと、多分こうだよ、多分こう、ちょっと待って怖いよ、骨が入れてる、骨がん、これ骨でしょ、あ待ってこっちじゃない、こっちじゃない、これ骨だよね、あちゃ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 、後半全然違うとこ行ってるよ骨、こっちじゃない、こうだよね多分、多分これが骨、あっちゃーやってもうた、多分これが骨なんだよ、このさばきの、ん？だってこれが骨、やばいぞやばいぞやばいぞ、これこ今まで見たことある、この魚を縦にしてさばくってなんか怒られそう、
多分こうだと思うんだよね。こうなんじゃないかなと思うんだけど。なんか危ねえ。骨にね、もういっぱいつく分にはしゃあない。骨より向こう側に行かないように。よし。じゃあちょっとこっちをさばくんだけど。歯が。歯が入らんとですよ、これ。ここ、鱗が取れてねえじゃん。ちょっと待って。鱗取ります。肉がすごいことになってるけど、しゃあない。いや、ダメだよ。ちょっと待って。よいしょ。重すぎ、笑った。何が引っかかってんだろ。これか。この子なのか。いや、ちょっと待って。持つのも重たいし。動くんだよね。踏ん張れない。これが硬いんだ。これが。よくわからん、なんじゃこれ。浮き袋？なにこれ。これか、これか、取れた。うわ、できたよ、すごいでかい。ちょっとボロボロですが、ちょっとボロボロになっちゃったけど、でも無事に。ちょっともうここくね。ああ。こりゃだいぶ身がボロボロになっちゃった。しゃあない。こっちむずくないか。こっちは難しいな。また変なところで切っちゃってるから。入んないんだよ。ちょっとマジでね、スパッと切れる包丁がいりますね。あららららら、こっから先、そうね、こっから先がないのよね。こっから先。よし、もう気合でいくしかない。もう綺麗にさばくなんてもう実験だ。
さあ始まりました。ポロポロ取れる。なんでもう結構先までやってしまっとったから、こっからよ。また硬いのが、ちゃんと切れとうはずなの。はあ、疲れた。ちょっと動くけどちょっと動かねえ。ちょっと断ち切るとかさ。あ、疲れた疲れた。疲れて力が入らん。多分腹骨なんだよ。あ、体力が残ってない。ちょっとこっちからいけないかな。力が入らないのよ。あ、いけないな。ここでしょ、多分。これなのよね。もう力も入らん。もうヘトヘトだ。もう疲れたよ。さっきも一匹さばいたからさ。力が入らない。もう手震えてるもん。あとこれだけなのに。あとここだけなの。あとここだけなんだ。あとこれだけな、あとここだけすごい形になってるけどさ、もう疲れてるから許して。マジで何なの、このこれが。さっきよりは、さっきね、反対側からたくさん切れ目入れてしまってたので、ちょっとボロボロですよ。はぁ、漏れました。でね、これちょっと量がすごいんですよね。今日食べなきゃいけない魚がまだあって、ちょっとこれは今日はもうぶつ切りにして、冷凍なりにしようかなと思います。今日はもうこれで勘弁してください。もう本当スズキの解体動画で終わりです。すいません。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。